パチシパチシパチシ、はい、おはようございます。ホース19、無事、大会が、終了しました。大成功でした。名勝負ばっかりね、関係者の大変お世話になりました。で、特に今回は台風じゃないわ、雨で霧で、こっち会場前の日が東京で後楽園の試合だってあったんで、その試合後に次の日に朝来てくれたよね、飛行機で。で、ノームのため、羽田から出て、羽田に返されたっていう便もあったし、羽田から、伊丹空港で、この後のはたまたま降りれたとか、いろんなことがあって、もう関係者の人もね大変だったんやけど、やっぱりファンの方がありがたかったんが、もう結構前から入ってくれてて、もうすごいマナーがいいから、ずっと座っとってくれて別に他会場あるけど、結構みんながね、もうずっと待っとってくれて、ざわざわすることもなく、ほんまにあったかみのある声援でね、ありがたいね。ホースのお客さんってね、ほんまマナーもいいよね。僕や会場終わって片付けして、全然ゴミが落ちてないっていうね、ほんまに試合も最初から最後まで見てくれるお客さんがほとんどで、ほんまに毎回ありがとうございます。で、まあこんな感謝の中、はい、始まったこの素晴らしいね、大会。全試合面白く、そう、全試合面白かったけど、いや、ほんまに拮抗しとった。うん、これね、見どころと、あと振り返り動画は、まあプロの方MMA ナビで、豊島さんと、あと小暮さんが、まあ面白に、すごい分かりやすくしてくれとんで、まあうちはもう自分やのとこだけでね、行こうか、試合順で森さんと今度してもリク君ね、これはね、リク君の成長ぶりにちょっとやられたね。強かったですね。強かった。正直打撃だったら絶対負けんと思ったよね。そうかいや、僕はじゃん、やりたいことを先やられてしまった。で、パンチもね、伸びて威力あったパンチだって一発効かされて、でも綺麗に顎に入っとった感じかな。ね、で、このままケージまで押し込まれてテイクダウンされたって、森さんがの得意なパターンを先やられてしまって、で、この後のコントロール、グラウンドコントロール、森さんがね、立つんが強いんですよ、フィジカルがね。立てるかなと思ったけど、そこも立たさんと、まあとパンチの影響は大きかったと思うよね。かなり効かされたので、これたまに打つパウンドもかなり強いパウンドで、いや仕上げてきとったし、強いな、やっぱりな。A 選手になってちょっと嬉しかったけど、悲しかったけど嬉しかったってやつ。そうや、めちゃくちゃ解説ちょっと気まずかった、やりにくかった。でもまあやられたっていう感じでね。けどまあツイキャス見てくれたらあれやけど、一番最後にこう、まあ、今回の大会、軽く振り返るというか、あったの、なんだろう、まあ、いつも話するんやけど、ツイキャスの配信中には、まあ、これでちょっとリクのことも喋っとんで、ぜひ最後まで見てください。次、2試合目飛ばして3試合目やね、タクマとシューティングガイド選手。これはもうタクマが完勝でしたね。徹底してきたが賢かった、面白かった試合やし、ただシューティング骸骨選手が、すごい不気味なんですよ、すごいガッツのある選手で、まあ、そこでタクマが変に押し投けんって言って調子に乗っていったら、やっぱそこは一発逆転狂ったと思うよね。初めの挨拶からね、結構不気味な感じだったんで、ね、あれね、渋いね、渋い
パッと、まあ、やっぱりこう 見た目とか雰囲気とかこう独特じゃないですか、はい、で僕ジャッジ入る予定じゃなかったけど飛行機が遅れたからたまたま入ったんですよね。でちょうどその挨拶の目の前でもう来た瞬間にもうちょっと笑ってしもったんやね。で映ったらあかんと思って、まあ、唇かんで下向いとったらいきなり、人間とは死に向かって常にとかなんかこう深い後ろで言うてちょっと深いなとか言ってお客さんの人がねでも、まあ、いい言葉言いよったよね、うん、いい内容の言葉ただこのなんどうしてもね笑いをこらえるに必死だったんやけどまあほんまにそう今までの傾向上やっぱりこう盛り上がっていきましょうやけど、まあ、逆路線そうやな人間とはみたいな、ね、ちょっと悟りのことをね言ってる、まあ、重みのあるいい言葉で試合内容もやられてるんやけどやっぱりネバーギブアップでネバーギブアップキングでああね諦めない諦めないファイトで、心折れかったね最後までね、うん、不気味だった本当に、ね、で実際何僕あこれ以上行ったら深追いしたら危ないなっていうのは感じたよね。そう見よってあちょっとこう気持ち悪いなみたいなシーンは何回かあったから、うん、でもその気持ち悪気持ち悪さって言ったらあれやけどこうなんて言ったら不気味さ不気味さ気持ち悪いってだからなんかこの人に対してあのね和歌山さんに対して失礼やけどなんだろう、まあ、ファイトスタイル的にこう嫌な感じそうなんよ思っとうって選手としてすごい強みというかそうだな不気味さ、うん、不気味さがあった、うん、あのもらっててわざともらってほっから関節ほんまにこう引き込まれるような独特の雰囲気も取ったんででまあねアジャストっていうかこのなタックルもうめっちゃ低空でいって、うん、パンチも蹴りも合わせれんタックルに最後合わしきったタクマを褒めるべきかなって思いますね、うん試合だったね。タクマの成長見えましたよね。タクマ成長、うん、でもタクマがあのタフなって言って倒れんかったって言ってますね。うん、まあこんだけタクマに言うたは、こんだけ覚悟を決めてきとるよって言って、もう年齢的にも毎それこそ毎日毎日が死に向かって一挙やけ、そこを覚悟して試合に挑んできとるからね。まあいい経験になりました、本当にね。うんはい、で4試合目も、ね、いい試合だったね。すごい僕的にはこの4試合目が一番 2ラウンドしか見れなかったが、ね、たまたまもったいなかったんだけど、2ラウンド見ただけでもええ試合っていうのが分かっていい試合でした。で、それが4試合目で5試合目が休憩明けの一発目かな、そう休憩明けの一発目で新と谷中太一選手、ええ選手だったね。気持ちいい動きのある髪を取ったお互いがね。クロート好みの。そうよ。まあ結果から言ったら判定勝ちなんやけど、お互いがどっちが一本取ってもおかしくなかって、まあお互いがテクニックがあったけん、お互い取らさんかった感じだって、でお互い危ない場面あったよね。で正直ね打撃に関しては。打撃で行くって言ったね、今回ね、バチバチの打撃で、ほんまに行こうと思っててカーフそうまさかのカーフそう、カーフめちゃくちゃうまい子だって、うん、3発ぐらいいられる、1発でも効いとったのかな、最初の1発で最初の1発でめっちゃ効いて、足踏ん張れんようになってでも、ここがまあ、そこがやっぱ真の経験の凄さやね離れて打撃したら、あれやから変更しても組んでいくっていう作戦に変えてまあ、これができるのがやっぱり総合の選手、A 選手やね。で、ここから、まあ、お互いに組の展開が多くなって、向こうも組実は強いんよね。どっちかというと組の選手だよね。で、その中でお互いのいい味がね、出て、すごい通好みな動きのある、うん、見てる人間にしたら分かるっていう試合だった。でほっとしたというか、まあ、勝ちだろうなってセコンド入って思ったけど、うんうん、誰か一人は19対19ついとってもおかしいないんかなみたいな、うん、そうこっち側で自分やに試合近い方の反対側の、ジャッジからしたらこっち側であ決まってないけど向こうからしたら遠いから
こっちの評価取られちゃうかなっていう形、洗濯ばさみやるのかな。まあ、でもルミナさんが先手取った方が勝ったみたいなこと言ってた、うん、あでもルミナさんは言うたらモニターやから全体的を見てやから、まあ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 、でもジャッジはまたちゃうからね、それはね、まあ、うん、でもまあ、無事 3-0 でフルマークで勝てたね、うん、よかったです。で、まあこの後のマイクもね、判定勝ちやったけど北森さんがね、まあ、これも、今回の振り返り動画で豊島さんが言ってくれてるんやけど、ある程度豊島さんはもう流れでマイクのっていうのは任せとんよね、北森さんに。で、北森さんも自分のタイミングで行くから、判定勝ち全員にマイク与えれるわけちゃうし、判定勝ちやけんって言うてマイクがないわけじゃない、ね、あれはもう北森さんが良かったっていうこうね、北森さんの判断で行きようかな、ここで来てくれたっていうのは、まあ、ほんだけ良かったよっていう評価だと思うね。で、マイク渡されて最初喋り出したらいつもの感じで言おったから、北森さんがもっと大きく大きく、まあ、いつもの流れを流れで大きく言葉は喋ってるんやけど、早口すぎてちょっとみんなが聞き取りにくいかなっていう感じだったね、うん、でもまあしっかり自分の、気持ちを伝えてね、上とやらせてくださいっていう、おおってこっちおおって言うとシーンがこんなに言えるんだよみんなの前でみたいなのがあって、うん、で、ルミナさんもちょろっと言って、あ、そうそう、解説の時に、うん、ランカートみたいですねって、まあ、チャレンジね、近いうちできるかもしれないし、あと、まあ、これがどこになるのか、コースになるのか、沖縄になるのか、東京になるのか、東京になるのか、大阪になる、大阪になる、マッチョさんからね、ラブコールに近いような、良かった、あの試合面白かったみたいな、試合前とかも、あれはどう取っていいのだろう、そう、マッチョさんがやろうよかもしれんし、ね、でもリベンジはしたいもんね、絶対マッチョさんと戦いたいもんね。で、マッチョさんに勝って、段階踏んで、最終的には朝比奈選手にね、リベンジしたいっていうのもあるしね、まあ、続けよったら、チャンスあるから、仕上げと状態でな。そうそうそう、前回あの強い2人に対して週1回2回の練習で挑んだけんね、まあ僕もこれで許してしまったら自分も悪いんやけどここでね、行くシーンのなんていうかね、すごいなめてんのかっていうね、でも今度はね、ほんま今はここ2、3年はちゃんと練習できようし、動きもやっぱ強いなって全然違うよね。もう練習サボってたんですよね。練習来れなかった、練習サボってた、まあいろいろあるよね、事情が。だから今は落ち着いとんで、練習ができる環境にあるんでね。今は、ね、誰とやってもこう、まあいい試合、勝つっていうのはなかなか難しいけどね。絶対って言い切れんけどね。いいけど、うん、でもいい試合は確実にすると思うんで、プロモーターの方、ぜひと。で、あとね、セミ、メイン、よかったね、きっちり仕事こなしたね、2人ともがいい仕事、いや、面白かったですね、55選手がスリーパーかな、うん、で、ひろき君が KO、ね、うん、結構ね、恐れ山、睦太郎選手、ね、恐れ山じゃん、恐れ山か、うん、睦太郎選手、ムツ太郎、ムツ太郎、ムツ太郎、うん、強かったね、不気味さもあったね、うん、この中でヒロ君がきっちり自分の仕事したっていうね、成長ね、すごい、ヒロ君もずっとしようよね、進化しよう、瀬太郎入っちゃうと思って、これね、瀬太郎君がこんな鍵のピッチャーだったよね、エースでね、まあ、後輩ですね。最近の野球部はこんなん作るらしい。かっこいいですね。自分の個人のタオル。記念になるよね。で、これで清太郎が、広島、多分バーストに入る、お願いすると思うんやけど、まあ、今度、清太郎が、プロになって、デビュー戦にこれを持って応援しに行こうかな。もしかしたら対戦相手かもしれないんやけど、対戦相手でも持っていこうかなと。いうぐらいね、今日で瀬太郎が最後と、あと翔馬くんが、
とりあえずあの産休、奥さんが9月に生まれるんでそれまでの、準備期間サポートで、生まれたら今日みんなの前でいてくれたのが、キッズが生まれたら、4歳か5歳になったらお願いしますっていうね、言ってくれたんで、じゃあまた、次向かっていくんでね、はい、今回は、まあ、応援ありがとうございました。